はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。バイオハザード RE4、今回はチャプター3のスタートのところから、やっていきます。血が混じってきた。ハニガン飛びませんか。It seems he used to be a researcher for Umbrella. Umbrella? なんかある。トロ。無線中。未練。Take a look. But Baby Eagle is your priority. Copy that. Making my way to the church. Condor 1, out. 目の前のこれが気になる。あれ、なんか出てきた。ここでチャプター3って。ガチャ。お、屋根裏部屋か。教会へ向かう。え、あー、2人で行けってことね。なるほど、教会へ向かうって書いてあるけど、そのまま戻る感じでいいのかな。これこの前読んだでしょ。これある。あれ、写真かこれ。あれ、どっから行くんだっけ。ここか。ん、ちょっと待って、なんか、あ、声がした。そう、なんか犬の声がした。これここで解放すんのか。狼っぽい感じなの。大丈夫か、足。救急スプレーでも塗ってあげろ。Take care of yourself, buddy. 優しい。じゃあ先進もう。これはこれで大丈夫だよね。さあ、そして暗い道だな。かね、これはもう別に多分壊せないよな。だけかな。近づかないと全然見えないな。なんか行ったな、やつが来たぞみたいな。あ、夕方になってんね。で、村戻ってきました。鍵のかかったタンス、これ取って、あとここにもハンドガンの弾あるから回収して、あとちょっとこれも回収しておきたい。あれ、村の祠は多分鍵がないとダメだけど、この鍵でいけんのかな。ちょっとここら辺を見たいな。お、カラス、水を飲みに来たのか。それがお前の命取りだ。で、どこだっけ。これ、トラバサミがある。ここか。小さな鍵。お、なんだ、古風な羅針盤。いいじゃん、いいじゃん。ちょっと見てみよう。売却専用だからこれはくっつけらんないよね。あ、もう調べるだけだ。で、教会に向かうんですけど、おお、はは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 、うわ、ちょっと待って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 、くそ、あとワンちゃんがいたな今。ピコピコ言ってるし。で、ここがあれか、ハンドガンの弾か。ばあちゃんいるじゃんと思って上に行こうとするとあれに引っかかるけど、結構音でかいからね。てか、ワンちゃんマジ どうなってる。あ、来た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 。これここで向かうと、いつ来る。ちょっと視界が悪い。っていうか来ない。え
何？家の外に出てくるんだけど、これ家の中まで追っかけてこないってこと？来ました。あ、なんだこれ。あ、来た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 。え、家の中に入ってこねえんだけど、マジかよ。本当に帰ってってるわ。ちょっと待って、上から狙撃しよう。じゃあ一旦これはちょっと壊しておいて、でちょっとなんかあるかな。なんかあるな、ショットガン。やった。あとなんかもう一個さ、トレジャーがあるな。どこだこれ。こっちじゃなさそうですね。こっち側か、なんかある。あ、おお、ベルベット。これこっからさ、犬撃てない。いや、撃てねえな、いねえな。これ降りる、登る。いや、犬いないんだけど、隠れてやがる。は、マジでどこだよ。あ、いた。頭狙えるかな。ちょっと触れるな。届くまい。強くね。頭2発で死なないの。 NEXT とか言ってるけどさ、そんな余裕はないです。いや、ちょっともう一匹くらい。どっかから撃てない。トラバサミあるよね、これ利用するか。降りた瞬間感知してくるかな、やつら。来た、さあ来い。これがお前の、てか右とか大丈夫、左も OK、 クリア。ないない。やつ頭いいぞ。引っかかれ、引っかからん、てか早い。ちょ、ここで逃げよう、この中に。あ、待って、そういうこと。3発必要だな。はあはあはあ、まあ、シカとしていいだろうな。これ多分いける？なんか、あ、これいけそうだな。え、大丈夫？ほんと大丈夫？ちょっと行くだけ行ってみよう。ダメじゃねえかよ。ギリギリダメだ。使おう。救急スプレー使っちゃおう。ちょっと一旦やって、もう次は卵で回復だな。ちょっと待って待って待って、ばあちゃん多いな。めっちゃダンシングしてたんだけど、こういう中には入ってない。うお、びっくりした。くそ、狭い。だったらパンチだったから全然ダメージは取ってない。こっから入ってきたんだな、さっきの近くにいたやつか。こっち側も封鎖されてんな。で、ばあちゃんいるな。本当はこの中に入っていくんだろうけど、ちょっと仕留めておこう一応。耐久力むちゃくちゃ変だけど。で、あ、これ いける？え、ちょっと待って。汚なアイテム。あ、こっちもネズミがいた。手榴弾やった。金、お、誰かいたら最悪だな。ここ自体になんか向こう側に宝石が見えるけど、登るか。ん、どこだこれ。あ、ちょっと待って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 、これあっち側じゃん。こっち側っていうか単にこっち側。いって、やっぱりな。最悪なんだけど。
これこっからも行けるよってこと？ちょっともうさすがにこの下までには追っかけてこないから、こっちルートでも行けるってことね。どっちだ、暗くてわからん。で登って、でこっちルートで来ると多分あのばあちゃんに出くわすかどうかわからないけど、まあ敵がいるよっていう、そういうことね。で使ってこう。ちょっと体力減ってるからな。あ、これ壊せる。え、いってあったな。落とす？お、鎖蛇。なんか独特のマダラモン、中型の蛇。毒性を取り除けば試食可能。食うのかこんなもん。たくましすぎるレオン。てか結構アタッシュケースがいっぱいになってきたな。これなんかめっちゃモヤモヤしてんだけど大丈夫？ショットガンの弾多くねえか。ちょっとこれてかなんでこんなモヤモヤしてんの。でかっ、骸骨。イルミナロス経典4章9節、眠れ育て我らの若子、母たちは毎夜お前の肌着を繕った。日々大きくなるお前の体に合わせるために、お前は日に7キンタルの麦、青牛半島を食し、今や小屋ほども大きくなり、育て赤子よ兄弟の分まで。これはエルヒガンテのことか、もしかして超巨大なやつ。で、あ、トレッチャーがあるじゃないか、どっかに。救急スプレー箱に入っている。ショットが多いよ、ちょっと多い。どこだ、そうするとん、ここか。上にやっぱ吊り下がってんのが多いんだな。ベルベット。てかあれ取りに行きたかったんだけどな、これ。トレジャー、まあいいや、ここまで来ちゃったから、またの機会ということで。おお、ありがたい。弾不足の救世主ボルトスロア。あ、そうだね、回収できんだよね、弾薬は気にしなくていいよ。爆薬も作れるよ。ボルトは粉々に戻ってこない。ちょっとボルト装備してみる？もうめちゃくちゃいっぱいなんだけど。これクラフトで、あ、ボルトかけ4。あ、そうか、これが必要なんだなって言ってたよね。でライフルの弾を結局使っちゃったんだ、あれは。お仕事だ。TMP、あ、サブマシンガンか。先行集団、素材 L。サブマシンガンも魅力的だよな。ダンス30か。ハイパワーって何？スタンダードパワー。Will that be all, then? あ、コンバットナイフちょっと修理しておく。耐久値上げよう。5000円。こだわりの一品。3000円しかないんですけども、ね、トレイド。パニッシャー。レーザーポインター。パニッシャーに装填できる。ああ、なるほど。ちょっと売却だな。真珠のペンダント5000円。羅針盤8000円、ベルベットももう売っちゃっていいでしょ。あるも売っちゃおう。宝石はちょっと取っとくとして、鎖蛇とか3匹売却することで依頼達成。え、ちょっと1匹売っちゃおうじゃん。宝石はちょっと取っとく。で、ナイフ、だコンバットナイフは普通に使って、
ちょっとこれやっちゃおう。で2000円であと1万円か。チューンアップしたいよね。装填数、装填速度、連射速度1、多分このハンドガンを1としてどれくらい強いかってことだもんね。 1.3 か。これ 6.72 ってだいぶ強いよな。まあ 5.6 か。今装填数6、一度に2発ずつ装填する。あ、それはいいな。めちゃくちゃいいな。1万円か。今ちょっといやー悩むなマジで。あ、ちょ待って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 、これを壊そうとしたのよ。依頼、鎖蛇を集めてくれ。病に倒れた仲間、場所指定なし、スピネル ×4 か。結構でかいな。まあこれはまあ、道中おいおいって感じかな。じゃあ先へ進んでいくか。なんか岩から逃げる場面とかあったよね。そういうのはもうなくなってんのかな。マイン装填、あ、カラスに撃てばいいってこと、もしかして。やって教会、ガンパウダー回収できねえやんけ。どういうこと。あそこにいる。なんかちょっと結構ブレーンだ。そして弱い気がするんだけど、外した。最悪、ハンドガンに着替えよう。顔に当たんねんですけど。お、ボルト。あれ、このボルトって単純にこいつが持ってたってこと。ちょっと待って、これにして、ちょ人がやってるところはこの野郎。ちょ、ないな、完全にないな。しまったって言ってる。ちょ待って待って待って、こいつごときでこんなに苦戦するとは。頭に当たってない。欲しい欲しい欲しい。卵を食えばいいんだよ。だから元気いっぱいで、ボルトのでか、ボルト3マス使うの。じゃあこの卵食おう。なんか結局なんかが来たな。これとこれは組み合わせよう。もうこれで取れんだろう。あれ取れた、なくなった。あったあったあった、ボルトで、こうのこうのガチャ。ナイフ、クラフト、あ、そっか、あれが必要なのか。カラスに刺さったやつを回収できなかったかな。特になんかはなさそうだね。このカラスとかだって撃つよ。外した、最悪。あ、あそこにある、回収できた。で、教会入れません。あそこになんかはめろってことか。Gunder 1 to roost. The church is sealed up. And maybe Eagle? Negative. Nothing yet. But they sure do have this place locked up tight. I see. I can think of one reason they'd want to do so. Oh, she's here. That's for sure. I'll find a way in. Gunder 1 out.物に当たる。いるか。あ、アシュリーの写真、時間至るまで教会に幽閉せよ。ドンピシャやな。
ここも小さい鍵か。これは外からの厄災を取り戻しに、なんとかが別名あるまで。娘は教会に幽閉、鍵は湖の向こう対岸の洞窟だそうです。一応セーブポイントか。これ下はどうなってんだ。降りる。降りて向こう側へ行けってことか。なるほど、これが順路か。なるほど、ここが閉まっちゃってるから開いた。ショートか。でここでしょ。俺次ちょっともうちょっとアイテムを見たかったんだけど、なんか光ってね、ボルト。俺が撃ったボルトがここにあるってことか。なるほど、3発装填。このボルトの強さだよね、なんか弱い気がするんだけど。お金でもそこそこだな。なんだこれ、アイアンメンディ素材 S ってなんだ。あ、 S 普通のやつか。クラフト、今ガンパウダーが10しかないから、ハンドガンの弾は結構じゃんじゃか使っていっていい気がするな。これ何のスコープ、あ、これスコープか。2段階に切り替えられるやつか。いや、この2つがでけえわ、やっぱり。これも意外にでかいんだけどな。でも爆弾使えるようになると頼もしい気がするから、まあ、持っては置きたい一品ではある。まあ、先へ進んでいきますか。で、右側のここが開いたんだよね、だから。だいぶ重いけど。で、ん？なんか書いてある？水。レンゴっていうの？いるか、敵。なんか言ってんね。あ、いたひどい。あ、大したダメージにはなってないけど。ガチャ、ガンパウダー、ここまで。弱い、これ。ボン。蹴る。これが一番安全だな。回収？違う、どこ撃ったっけ。もうどっか飛んでっちゃった、もしかして。その可能性はあるな。遥か彼方に飛んでってしまったら、あ、またヘビか。うお、行って。ほら、これで結構いて一発でひるまね。当たったかどうかすら分からんし、体力の減りがちょっと暗いすぎだよね、どう考えても。ヘビはだって食わないでおきたいもん。上登って箱がある。なんか投げてきてんな。手榴弾か。くそ、頭狙うのが。ちょ待ってお前どっから来た。行って、ちっきしょうめ、燃えてるあいつ。
そのまま死んでくれ。あれ、ベルベットブルー手に入れた。ここにドラム缶があんな。降りてきたドラム缶で始末するのはありだけど、これ後ろも気をつけ。ほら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 ね、もうスルーしよう。救急スプレースルーが一番。あそこにボカーンがあるんだけどな。ちょっと待って、遠すぎる。くそ、ケリー。ん、どっちだ。なんかこっちもあるな。回っていける。っていうか、あっち気になる。単なる行き止まりってこと？あ、単なる行き止まりですね。おお、今はもう相手にしてる暇はない。あ、なんか依頼文書があるけど。金。出たー。え、もうここで出んの？青いメダリオン、採石場から養殖場か。ちょっとな、地図見ながらだな。これボルトか。あ、ここにトレジャーがある。あのボルトはもう回収できん。あ、これね、バリーンってやると、そう、一網打尽。痛い、くそ、調子に乗ってた。ほら、まだ生きてるか。てかタフすぎでしょこいつ、ほんとに。先行手段この時役立つんだけどね。ワンちゃんはマジで危険だわこれ。なんかサファイア持ってたんだけど。金。体力ねえな本当に。さあこっち側でいいのかな。ああ、これ多分鍵無理だよね。いや別の鍵だ、形がちげえわ。村の祠、あ、トレジャーがあんな。しかも青いコインのマークもあったな。ん？トレジャーが？とりあえずあれか、青いやつで。トレジャーこっちの方か。ここにぶら下がってんな。ルビー、よしよしよし。で、青い祠、素材 SS は何にできるっけ？どれだ？これか？ S 普通のやつだ。ちょっとな、ショットガン5で銃作れんのか。でも、はい、クラフト、ハンドガンも作っちゃおう。お、これはあの印は武器商人の館ではありませんか。え、どこにいる？ミズラ。え、いる？え、どこ？この中か。ちょっと待って。そんな射的場。え？確かになんか射的場あった気がするな。キャッシュバック。使わない武器を放置するぐらいなら。売った金で他を改造する方がいい。売った時に改造費用のほとんどは返ってきます。善意のサービス。There are enough weapons here to get a party going. すげえ。欲しい。
Welcome. TMP 先行手榴弾のレシピか。あーめちゃくちゃ悩むな。新しい武器をちょっとね取りすぎてもあれだからな。これさくれんの六角形のピースで、これ何普通に重要アイテムだし。え、ちょっと射的場だけ行ってみますか。トークンマシン、銀か金のトークン3まで1回チャーム抽選できる。金のトークンを多めにやるほど珍しいチャーム。へえ。射的ルールブック、海賊を倒して高得点を目指しましょう。武器や弾使い放題です。なんと全て無料です。トークンを贈呈します。豪華景品をゲットしましょう。トークンを使ってトークンマシンからチャームを入手せよ。お宝ばっかりです。ダイナマイトを打つと周りの的も一気に立ちます。水平線を打つと減点です。一発の銃弾では壊れない的もあります。トマトがあります。違う、トマトじゃない、的か満たすと的ね特定の条件を満たすと的が追加される。はい、まあ、やったけやってみますか。1の A 報酬。どこに出てくるかだよね。はい、ガチャン。これ水平さんか。スーパーショット。しまった、最悪だ。結構減点されんな。はいはい、装填がそんなに速いわけじゃないから、ちょっと待って、あ全然ダメだ。ゲーム終了。まずは腕試し A。 うん、結構面白い。じゃあちょっとお遊びしながら次回やっていきたいと思いますので、今回はここで終了します。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録高評価していただければ幸いです。